で大丈夫。やばくない？神引きしとる。おーはい、ということで、ただいまー、帰宅しました。やばくない？やばいよ、びっくりしたもん。とりあえず画角に入らないので、解消から開けてきます、はい、これね、アネーロタオル当たって、マキさん、マキさんもらわなかったので、うん、マキさんもらってきました。かわいい、かわいいね、うん、ということで、これマキさん出るといいね。あ、出てないの？出てない。ほう、本当、うん、前回出たのはこれね、ゆうじくん、五条先生、パンダ先輩が2個。パンダ、パンダ、まずは1個目いきます。ほい、あ、トゲくんだ。でもね、言うけど、うん、アネーロそれ選んでないの。ああ、そうだね、店員さんがくれたね。店員さんがどじょーって2個持ってきたから、アネーロは選んでないので、ミーロはね、自分で選んだよ、うん、これを見て、おにぎり、おにぎりくんでした。続いて最後いきます。マキさん、ほい、絶対違う、うそー。おにぎりくんかけ2でした。選ばせてください、店員さん。一緒にこうやってごそって撮ったのかもしれない、ね、並びがそうだったね、うん、ということで、はい、まずは C 賞の野原ちゃんから開封していきましょう、はい、はい、神引きすぎてびっくりするんだけど、本当にびっくりしたよ、うん、マジで野原ちゃん欲しかったから、うん、嬉しい、うん、はい、ということで開けました、はい、台座は一緒だね、この棒も一緒、うん、一緒、はい、え、めっちゃ良くない？普通にすごい、髪の毛の感じとかもいいね。ここすごくない？これ、それすごい浮いてんでしょ？浮いてる。この筆の感じもめっちゃいいんだけど、この服のさ、うん、シワもすごくない？うん、こんな感じでいいね、そのペンキの感じも。え、可愛いんですけど、アネーロ神、イエーイ、コンバースです、ノバちゃんは、うん、コンバースローカット。じゃあちょっと、はい、やっつけてみましょう。のばちゃんドッキングしました、はい、なんかいいね、この絶妙なポージング。いいね、のばちゃん来たらいいなぐらいで引いたら、いや、びっくりした、はい、おっえ、いいじゃん。のばちゃんのフィギュアね、ないんだよ、うち。あ、確かに、そう、一個もないの。普通に嬉しい。なんか五条先生ばっかり当たるよね、いつも。うん、今日珍しく当たんなかったね。当たんなかった。いや、めっちゃいいじゃん、これ。これも後で回そう、うん、お気に入りフィギュアが来たから、うん、久しぶりに回転台使ったわけよ、うん、あの1回目ゆうじくん引いた時に、はいはい、もう回転台にもさ乗せてなかったじゃん、前の最近乗せて乗せてないね。そう、多分なんかテンションがそういうテンションじゃなかったと思うけど、うん、こののばちゃんも後で回転台出そう。シワとかめっちゃ綺麗だし、うん、服の、すごいね、いいね、うん、めっちゃいいです。ということで、はい、続いてトゲピーかな、はい、はい、ということで続いては、はい、いい賞フィギュア犬巻トゲ開封していきたいと思います。はじめまして、犬巻くん。いや、犬巻くん、はじめましてですね、うん、本当にこれでもちょっと、うん、かわいいと思う、絶対このフィギュアもね、パンダついてるし、そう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 、はい、ということで、はい、トゲくんね、良さそうだよ、まあ一緒ですこちら、はい、トゲくんさ、うん、え、めっちゃ良くない？いいよ、だって口元見えるかな。あ、映ったんじゃない？映った？見てください、このほら、感じて感じてって何？感じてください。意味わかんない。ちゃんといるんですよ、蛇の目と牙、口元ね。そう、めっちゃいいじゃん、うん、はい、ということで台座つけました、はい、トゲくん、この、こう、この角度？このこの角度なのかな。いや、このトゲくんのフィギュアもめちゃめちゃいいですよ、うん、なんかポーズがさ、はい、躍動感があるから、うん、いいのかな、今回のフィギュアって。なんか割と呪術のフィギュアってさ、うん、立ち姿、そうそうそう、立ち姿だしさ、うん、なんかそのいつものお決まりのポーズみたいな感じじゃん、うん、結構この違う服着てるのもいいよね。そ
ゆうじくんの時も言ったんだけど、うん、これも回しましょう。トゲくんもめっちゃいいですということで、はい、フィギュア開封してきました。いいね、めっちゃいいよ。3体もね、うん、あるから。いやこうなったらあとやっぱりマキさんとめぐみくんも欲しいから、うん、まだほら残っているところをチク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 見に行ってそうだね、うん、結構まだ残ってるところ。でもめぐみくんちょっと引かれてたね。なかったね。なかったね。マキさんはでも残ってたから、あそこもあちまちも。うん。あちまちも。あちまちも。だからもうちょっとちょっと様子見て、うん、これはね結構お気に入りフィギュアになったので、はい、ということでぜひぜひ気になった方は、はい、アソート1なんですけども引いてみてください。はい。運をねここで使い果たさないようにしないと。どうしよう。ジャンフェスがあるんで。使い果たしたかな。いや無理無理無理、使い果たしてない。ね。次またジャンフェスの。お買い物がね、はい、お買い物したら紹介していきたいと思います。テンション上がったのでまたこのね、うん、あのトゲくんとのばるちゃん次あの回すんでよかったら見てください。はい、はい、ということで美術回線グッズ好きな方高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。